という間に今年ももう10月ですね。そして10月といえばハロウィン。今年もハロウィンにちなんでスターバックスさんから何やら奇妙な新作が販売されたみたいです。それがこちら。これまた奇妙な新作でございます。それではこちらの2つ紹介していきましょう。はい、こちらがパープルハロウィンフラペチーノ。こちらとろーりラズベリーインハロウィンケーキ。今回はかなり見た目のインパクトがすごいですね。では早速食べていきましょう。それではこちらのパープルハロウィンフラペチーノから飲んでいきましょう。この紫色の正体は紫芋だそうです。ちなみに紫芋と似てる紅芋ってあるじゃないですか。一応違いがあって、紫芋は中身が紫色したさつまいもの一種で、紅芋は中身が赤紫色したヤム芋の一種だそうです。ヤム芋ってなんだ。それではいただきましょう。おお、美味しい。紫芋の風味がやってきますね。ちょっともう一度。おお、この上にかかったソースも紫芋の風味が感じられて、下のバニラとマッチして甘くて美味しいですね。そして想像以上に紫芋の風味が感じられていいですね。見た目もインパクト絶大なんだけど、しっかりと紫芋のデザートとして美味しくいただける一品でした。ありがとうございました。続いてはこちらのとろーりラズベリーインハロウィンケーキいただきたいと思います。そしてこちらのケーキですが、温めるのもいいみたいなので特別2つご用意いたしました。どんな味がするんでしょうか。まずは切ってみましょう。はい、断面図はこちら。中にソースが詰まってます。それではいただいていきましょう。ではいただきます。うん、まっ。もう一回。チョコケーキがまずそのまんまでも甘くて美味しいんだけど、このラズベリーソースの酸味がフルーティーで、この組み合わせは美味しいです。もうラスト。美味しい。これどんどんいけるな。それでは温めたバージョンいってみましょう。はい、では温めてきました。それでは切ってみましょう。うわ、中身が流れ出してきてますね。それではいただきましょう。おー、温めると柔らかくなって、さらに香りが爆上がりしますね。うんまっ。ふわふわして美味しい。やっぱソースがええ仕事してますわ。だそう。わあ、これうんま。いや、これ何個でも食えるぞ。はい、っていう感じでいかがでしたでしょうか。いや、今回の新作はまず見た目のインパクトがすごかったよね。でも味もしっかり美味しくて楽しむことができました。皆さんも今回のスターバックスさんの新作気になったぞって思った方はぜひ試してみてください。はい、っていう感じでこの動画を見てハロウィン感じたな、スタマの新作食べてみたいって思ってくれた方はぜひチャンネル登録、グッドボタン、コメントの方も待ってますのでよろしくお願いいたします。最後までご視聴いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。せーの、ダージリュータ。バイバーイ。ごちそうさまでした。よいしょ。